あれどうなんだっけ、4本取ったら終わりなんだっけ。もうあれ以上は無理だよ。シャッターシャッター。はっはー、ねえそのクリップ本当にやめてん。それ本当にやめよう。私その時はさ、体張りすぎててよ。なんか今のビッチャーはが俺は好きだよ。そうだよね。これが普通の私だよ。でもこのクリップの時はね、マジで体張りすぎてたね。超必死だったの。少しでも、いやこの時さ本当にマジで配信始めたてで、少しでも来てくれた人の目に留まるように、いやもう必死だったんだよね。芸人の考えやん。そうかもね。昔より声可愛くなったね。いやこの時マジで毎日騒ぎまくってたから喉枯れてたよ。本当にめっちゃ喉痛かったし、今度変な声やばいところ聞かれちゃった。本当に声今日やばい、声今日やばい。えしー、ちょっと待って待って、トニーさん。親に心配されなかった？されたよ。で、こん時はさ、コメントも今よりやばかったんだよ。今よりやばくて、毎日ね、発狂したり泣いたり、なんか騒いだり、騒がしかったね、最初。でもお母さんに、そんなんなるなら配信やめればって言われた。年カルビ配信やめなよ。そう、そうやって言われてて。今はマジで言われないけどね。なんか一回ね、一回、いや、配信しろって言ってごめんねって言われたこともあったよ。お母さんとはいつ出会ったの？あ、それって、どっちのお母さんかな？ナチョのこと？ナチョは、ナチョはね、なんか私が、なんか怒って泣いてるときに、なんだっけ、バロマントタグ漁ってたら、なんか、怒って泣いて、すごい人がいたって、みたいなこと言ってたよ。確か。見つけてくれたんだよ、ナチョが。私のこと。ナチョは、同説何人ぐらいのときに見つけてくれたの？え、もう、え、何人だっけ？うん、20とか40とかかな。20、40、50ぐらい。だったはず。超子さんだよ。そうそう。アジャもそうだよ。アジャも。アジャはね、アジャは私が、なんか、その、配信始めたての頃、マジで知らない人にレイドするのにハマっててさ、めちゃくちゃ最初の方はね。で、リスナーに誰にレイドしたらいいみたいなこと聞いたら、アジャコングって言ってて、誰だアジャコングって思って、適当にレイドしたのね、もう。で、そしたらさ、次の日ね、私の配信にアジャが来てくれてさ、次の日、いや、なんかしばらく経った後に来てくれて、で、アジャコングって誰だっけって言ったらしい、私。アジャコングに。ゆえさんにもひどいこと言うし、言ってないよ。残り1年。言ってない。まあ、仲がいいからこそですよ。それはね。アカリンはね、今ね、面白いよ。アカリンと仲良くなったきっかけは、最初お互い多分配信とかちょこちょこ見たり、いやレイドはしてたかな、レイドはしてなかったかな、いやわかんない、配信ちょこちょこ見たりコメントしたり、多分ちょっとお互いそういうのはあったのね。であったんだけど、突然アカリンから、カルビちゃん歌教えてくれないって、歌教えてくれませんかって言われたんだよね、アカリンに。そこからなんか仲良くなったんだよ。そこから、なんか大会とかも出るようになったんだよね。マゾウさんは、なんかマゾウさんが配信でね、多
多分参加型マイクラみたいなのをやってたんだよ。で、そこに私とアカリンが参加して、で、3人仲良くなった。ほやよーん、チンパーティー、おー